今年の高校生スラッガーを代表する選手といえば前川右京選手ではないでしょうか。三重県出身の前川選手はプロに進みたい思いで智弁学園に進学、1年生春からレギュラーで出場し、1年生夏には甲子園に出場、2年生夏には交流戦として2度目の甲子園出場、3年生春夏と計4度の甲子園出場を果たしました。これは西村投手、小畑投手ともに今年の3年生では最多の出場回数となります。今回は前川選手のラストイヤーに迫っていきたいと思います。3年生まで順調な歩みを見せてきました。2年生秋にはこれまで悲願だった打倒大阪桐蔭を昨年の秋の近畿大会決勝で実現、前川選手もホームランを放ちました。選抜前の練習ではこのように鋭い打球を放っており、仕上がりの良さをアピール、優勝へ向けて燃えている様子でした。甲子園行くだけの目標じゃないんで、智弁学園は甲子園で優勝することがその目標なんで。しかし選抜では3試合で厳しいマークに遭い、10打数2安打に終わり、チームもベスト8で敗れます。選抜ではなかなかうまくいかなかったです。1打席1打席当てに行くバッティングであったり、その振り切れなかったりとか、そのいろいろそういうところがダメだと思うんで、やっぱり打席打席で その内容というものをもっと高めていくのをその意識してやっていきました。選抜後から1番打者を打つことも多くなり、体のキレが大事ということに気づき、減量にも取り組んできました。1番そして3番4番を打つことで感じたことは、その監督さんから任された役割をその全うしたらチームが勝てるということがその明確に分かりましたし、そういうところでその役割を考えて最善の準備をして、その試合に入っていくように心がかけてやっていきました。ボールの見方であったり、その最後までボールを見て正確に芯を打つっていう、そのコンパクトというか、そういった打撃も着実にできていきました。近畿大会では3試合で13打数6安打、打率6割、ホームランも放ち、復調の兆しを見せます。さらに奈良大会では14打数9安打、打率6割4分3厘と結果を残し優勝に貢献。ただ前川選手はホームランを打てなかったことに悔いがありました。まあ、打率は高く残したんですけど、その長打率というか本塁打ゼロで、その長打もなかなか出てなかったので、やっぱり甲子園ではその長打も見せたいというところで、そこから気持ちを切らさずに甲子園に準備して入りました。甲子園では雨天中止が続きましたが、気持ちを切らさずホテル生活を過ごしてきたようです。そして2回戦の横浜戦ではバックスクリーン直線、今回の甲子園はそのカウントがいろいろあって、やっぱそのちょっと張り玉とか変えてみようかなっていう気持ちで、やっぱり最善の準備だけはその指定打席に入ってたので、その春の時はちょっとテンパってしまったところがあったんですけど、夏は冷静さをしっかり忘れずに入っていけたっていうことがその一番良かったかなと思います。あれの場面はやっぱりストレート絞って入っていました、ね、3回戦の日本航空戦では9回表にホームランを放ちます。2本目のホームランであったり、その変化球をそのまま最後までボールを見続けてその打てたってことは、まあ、それまでの打席で三振していた分、その変化球を打てたってことはとても意味がある1打席だったかなと思います。振り切ってそのやっぱり芯で打つってことで、そのあそこまで飛んでくれたかなと思います。決勝戦では智弁和歌山と対戦、智弁対決となりましたが惜しくも敗れ準優勝に終わりました。本音を言えばやっぱり勝ちたかったんですけど、その自分たちはもう最善の練習をしてその最後まで戦ってその負けてしまったので、やっぱりその思いはやっぱ後輩たちにつないで、やっぱり監督さんもずっと日本一の男にさせたかったんですけど、まあ、それができなかったんで、まあ、後輩たちがやってくれるかなと思います。出るっていうことはとてもありがたいことなんで、その自分たちの力だけじゃなくていろんな方々のそのサポートがあってのその甲子園だったと思ったので、そのとても感謝の気持ちでいっぱいでした、ね、夏が終わり、これまでずっと掲げてきた高卒プロを叶えるべくプロ志望届を提出しました。現在はこれまで金属バットを使っていましたが、木製バットに握り替え練習に取り組んでいます。木製バットの対応について前川選手は、いや、まあ、まだまだ全然ダメだと思うんですけど、そのバットのしなりというかヘッドを走らせてそのコンパクトに打たないと、そのボールは飛んでいかないと思うんで、確実に芯で打ってそのしっかりボールを見て打ちたいですと語りますが、リー打撃では鋭い打球を連発しています。
改めて凄まじい打球を飛ばしていることが分かりました。ここまでの成長について小坂監督はこう語ります。まあ、あのデビューが、ね、ものすごく早かって、まあ、1年生から4番を出して、苦い思い部分もあったんですけど、まあ、あのしっかり、まあ、苦しい時もありましたけど、まあ、最後夏の大会でホームランが打てたのと、決勝もできたのが成長になったんじゃないかと。最後に目標とするプロ野球選手を語ってもらいました。まあ、吉田正尚選手みたいな、その体の軸がぶれずに、その一スイング一スイング自分のスイングをして、そのボールを遠くに運ぶっていうところはそのすごく魅力だと思うんで、自分もそういった形で打てるようにその練習して頑張りたいです。前川選手ありがとうございました。前川選手のロングインタビューは後日高校野球 .com で掲載予定です。お楽しみに。高校野球 .com では中学高校球児の皆さんにとって日々の活力になる動画を毎日配信させていただいております。今は情報が簡単に手に入る時代ですが、球児の皆さんにとって一番大事なことは継続してやり続けることだと考えています。ライバルチームの情報やドラフト候補選手の思考法、また甲子園を沸かせた先輩たちの金言を聞くことによって日頃のモチベーションにしてもらえたらと考えております。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。